オールドラウムっていう企画で選手があのヒントになるものが出てくればいいなと思って、じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。一番驚いたのはボールが取られないのと守備がうまい。サイドバックの時一番点取ってるんですよ、人生で。プレーするんですか、サイドバックで。ずっともう後ろから持ってくる、パスをちゃってピッチャーゴールからボールは絶対取られないっていう風にやってきてるんでね、みんなが取られたら間違いみたいな、抜かれるわけがない、まあ、要するに環境を変えちゃってるじゃないですか。奪われないからっていう風にプレーしてて、奪われないんだから。ちっちゃい頃からマーク1人だったらあんまりやる気ないですよね。もし3人来てくれたら今日最高に面白い、自分の中で責任持ってやれば楽しめる。やってくれって言いづらいみたいな感覚の子たち多いかもしれないですけど、戦国時代みたいな感じで3年ぐらい、みんな400人ぐらいの選考会やりながら合宿やってきたから、強い体にやっぱ自分でならなきゃいけない。多分俺はいくらでも潰れてる選手だと思うんだよね。本当の個の比較が難しいかもしれないね。一人一人をしっかり見ていくっていう、そういうのは作りたいなと思うね。どういう経緯で？中学2年生の時のヨーロッパ遠征、ワールドカップの決勝で会おうなって言われたんですよ。ワールドニュース行ったらマラドーナ見ちゃった、西ドイツに行かせてくれってずっと言ったんですよ。ものすげえ俺を舐めてるのが分かったのよ、見してやるよと思って。だからも鼻ぐーって伸びて逃げ回ってたし暴れ回ってたし、一人になれる時間っていうのはあってよかったなと思う。俺の方が上手いでしょっていかないと、特別になるためにどうするかっていうことを考えて、ミスをするからどうしようみたいな。セレクションだと自分を一発目で表現できる。技術だけじゃないよね。ダイヤモンドって見つかるっていうのが少ないので、テゴさんがもう5分足らずぐらいで見てるところが抽象的なことじゃなくて、そういうことって俺たちに教えてくれるよね、まあ、だからスペトレとかも作ったんだけどね。次のステップに行くとき、勝負に勝つっていうとこかな、俺を見ろっていうとこかな。結果的にプロっていうのはどんなプレッシャーがかかってきても自分で跳ねのけて見せるもの、今できる自分の最大限の自信を持って表現していくっていう。